嫁という下劣な立場の者が高級寿司を食べたらどうなるか。ふっふっ、考えただけで恐ろしい。パパとおじいちゃんおばあちゃんはね、大切なママを猛毒から守ってあげてるヒーローなんだ。かっこいいだろ。だから嫁の分なんてない。義実家を訪問すると必ず寿司が振る舞われるけれど、私は食べることを許されなかった。小学生になったケントはとうとう私が寿司を食べないことに疑問を持つが、たけしと義父母はとんでもない嘘を吹き込む。お寿司はとってもおいしいけれど、ママにとっては毒なのだと。うん、そっか、お寿司って怖いね。すっかり信じ込んだケントがよほど間抜けに見えたのか、たけしと義父母は声を抑えつつも腹をよじって大笑いした。このくだらない嘘が後に大事件を引き起こすとも知らずに。私は飯田幸、42歳の主婦だ。一人息子のケントは今年から小学1年生。元気でやんちゃな幼稚園時代と比べたらすっかりお兄さんになった。もう小学生という自覚が芽生えたらしい。学校の先生の言うことをよく聞いて、家でも真面目に宿題に取り組んでいる。また、お家のお手伝いをしましょうと課題を出されてから、進んで洗濯物を畳むようになった。つい数ヶ月前まで脱いだ服をその辺に投げっぱなしだったのに、先生の存在はかなり偉大なようだ。素直に頑張っているケントを、かっこいいねといつも褒めている。鼻高々で、もっと褒めてと言わんばかりの様子が可愛らしい。けれど、そんな息子の成長をよく思わない人もいる。夫のたけしだ。なあ、俺の T シャツまたケントが畳んだ。口調から不機嫌さがにじみ出ていた。子供の不慣れな畳み方では気に食わないというわけではない。その逆で、ケントの畳み方はきっちりしているのだ。わざわざ家事の動画を見て勉強したので、母親の私より丁寧に畳む。私はため息をつきそうになり、口を固く閉じた。けれど、そばにいたケントは、たけしの膨れっ面なども気にも留めず、声を弾ませる。ああ、パパまたわかってくれたの？そう、僕が畳んだんだよ。上手でしょ。尻尾を振っている子犬みたいな顔をして、ケントは褒められるのを待つ。たけしは少々たじろぎ、言葉に詰まった。へへ、僕ママより上手に畳めるもん。すごいでしょ。肯定とも否定とも取れない返事に、ケントは飛び上がって喜ぶ。へえ、僕すごい、世界一天才。小躍りするケントを視界に入れずに、たけしは目を泳がせながら部屋を出ていった。たけしの本心はケントに家事をやらせるなだ。ケントが 2,3 歳の頃、たけしからされた注意が今でも理解できない。ケントが生まれてからお前はパートじゃん。それなのにケントに家事をやらせて楽するなよ。たけしはケントが家の手伝いをすることを心よく思っていなかったのだ。正直、ケントの手伝いは私の負担になる。食器洗いも野菜の皮むきも洗濯物畳みも私が一人でするより数倍も時間がかかるのだから。たけしはもともと口数が少ない。だから何を考えているのかわかりにくいところがある。ここ最近、夕飯のたびに不機嫌になって、おかずに手をつけず白米だけ食べる日が続いていた。どうしたの？体調でも悪い？たけしは返事もしない。明日は義父母の家へ家族で行くというのに、私たちの仲がピリピリしたままでは困る。何度も声をかけたが、原因はわからずじまいだった。そして翌日、
家族で義実家を訪れた。義父母にケントの顔を見せるためにだいたい月に一度訪問している。たけし、ケント、いらっしゃい。外は暑かったでしょ。ほらほら、早く涼しい部屋に入りなさい。ああ、マジで暑かった。冷たいお茶ちょうだい。たけしは靴を乱雑に脱ぎ捨て、涼しい居間へと向かった。やはり自分の実家は居心地がいいのか、たけしの様子は自宅にいる時と全く異なる。ゆきさん、お茶ね、早く。あ、はい。靴を揃えている私に義母が低い地声で言った。その後すぐワントーン高い声に戻り、たけしの後ろを追いかけていく。たけし、お母さん唐揚げ作ったの、早速食べる？あとスイカもあるけど。お、食べる食べる。やたら暑い台所でお茶を準備し、皆の待つ居間へと向かった。お茶を配り、私も座ろうとしたところでまた指示が入る。ゆきさん、冷蔵庫からスイカね、早く。はい。よく冷えたスイカを切って持っていくと、新たな指示が飛んだ。ゆきさん、唐揚げ漬け込んであるから揚げて、早く。はい。唐揚げを揚げたら、次はポテトサラダを作って、やっと座れるかと思えばお茶のおかわり。義実家に来てから2時間、台所と居間を行ったり来たりして座る暇もない。その間、たけしは義父母と酒を飲んでおしゃべりを楽しんでいた。自宅では問いかけに返事すらしないのに、義父母の前では饒舌なのが憎らしい。途中、ケントが私を手伝おうとしたが、もちろんたけし、それに義父母から止められた。ケントはここにいなさい。台所仕事は嫁の仕事なんだよ。男が手を出すな。そっか。たけしのケントに家事をやらせたくないという考えは、義父母から受け継がれたものだろう。大人の酒盛りがケントにとって楽しいはずもなく、騒がしい空間にただぼんやりと座っていた。さて、忙しさも一段落する。義母の言いつけもなくなり、やっと今の座布団に腰を落とせた。ちょうどその頃、玄関のインターホンが鳴る。来た来た、お待ちかねの寿司。寿司の出前が届いたらしい。義実家へ来ると毎回寿司の出前を取ってくれるのだ。うわ、これこれ、俺は舌が肥えてるから本物の寿司じゃないと体が受け付けないんだ。普段からたけしは回転寿司を嫌っている。ケントが行きたがることもあったが、無言で却下された。大きな寿司桶が今のテーブルの真ん中に置かれる。たけしはいただきますも言わず、大トロに手を伸ばした。大トロを口に頬張りながら愚痴をこぼす。お母さん聞いてよ、今日は絶対に寿司って分かってるはずなのにさ、こいつ4日前の晩飯に焼き魚を出したんだよ。おかしいだろ。ここしばらく夕飯のおかずを食べなかった理由が判明したものの、私には理解が難しい。もう、おいしいお魚を食べる前にスーパーのお魚なんて食べたくないわよね。さすがは実の親、たけしの気持ちを理解できたようだ。うんうんとうなずいているたけし。魚料理に腹を立てハンガーストライキを決行していたなんて思いもしなかった。ゆきさん、自分がお寿司を食べられないからって嫌がらせはダメよ。いえ、嫌がらせでは特に気にしていませんでした。高級な寿司を食べる前日にスーパーの寿司を出したならともかく、4日前の焼き魚に文句をつけられる意味がわからない。でもここは義実家、完全に敵地。義実家内での法律は義父母とたけしが決める。
気にしていなかったの？余計に立ちが悪いわね。悪気があるならまだ改善の余地があるけど、無意識じゃ何を気をつけたらいいかわからないってことだもの。なあ、こいついつもこんな悪気ないような顔して俺の嫌がることをしてくるんだ。まあ生意気な嫁で、たけしも大変ね。ちなみにたけしの嫌がることとは、朝ごはんは和食よりパンが良かったとか、コーヒーがいつもより苦いとか、そういう細かいことだ。自分のミスでテレビ番組を録画できていなかった時も、お前が確認しないからとなぜかキレられた。でも私は反論することなく曖昧に微笑む。正論を突きつけたところで義父母は絶対に認めない。正論もへりくつも思い込みも全部ごちゃ混ぜにして、結局はたけしは悪くないという結論に至るだけだ。今は義実家で大きな顔をしているたけしも、自宅に帰れば口をつぐみ存在感が薄まる。無感情なのか不機嫌なのか判断がつきにくい態度で、ただご飯を食べてテレビを見て寝る。よほどのことがない限り怒りをあらわにされないから、まあ基本的に無害な存在だ。義父母の前では妻を従えるかっこいい俺になりたいのだと察している。月に一度の数時間くらいなら我慢して付き合ってあげよう。ところがケントがあることに気づいてしまった。なあ、ママはお寿司食べないの？え、ああ、ママはいいかな。お腹空いてないの。お寿司に手をつけない私を不思議に思っている。ん？そっか。これまでは屈託のない笑顔でごちそうに大喜びしていたケント、成長して周囲に気を配れるようになり、とうとう私がお寿司を食べないことにも気づいてしまったのだろう。でもママいつもお寿司食べてないよね。いつもお家に帰ってからおにぎり食べてるのに、本当にお腹空いてないの？きくりとした。無邪気な子供だと思っていたのに意外と見ていたらしい。実は私は義実家で不当な扱いを受けている。私一人に用事を言いつけられ、食事の時間になるとお寿司などの高級品を口にすることは許されない。世間体を気にしてきちんと五人前を頼むから、義父母とたけしはもう無理、食べきれないとわざとらしく苦しみながらいつも平らげる。ケントの問いかけに私が困っていると、義父が豪快に笑い出した。ケント、お前のママは嫁だから食べられないんだよ。ケントの頭にハテナが浮かぶ。くすりと笑った義母はケントをからかった。あのね、ケント、お寿司はとっても美味しいけど、ママにとっては毒なのよ。え、毒？顔色を悪くするケントに義母は言い聞かせる。そうよケント、猫には玉ねぎが毒になるからあげてはいけないの。それと同じように嫁にはお寿司が毒なんだよ。ママはうちの嫁だからお寿司を食べられないんだ。たけしも深刻そうに深くうなずいてケントを脅した。そうだぞ、嫁という下劣な立場の者が高級寿司を食べたらどうなるか。あー、考えただけで恐ろしい。パパとおじいちゃんおばあちゃんはね、大切なママを猛毒から守ってあげてるヒーローなんだ。かっこいいだろう。だから嫁の分なんてない。ん？そっか、お寿司って怖いね。すっかりたけしらの嘘を信じ込んだケントは手元の寿司をいぶかしげに見つめた。その様子に義父母とたけしが声を出すのをこらえて涙を流しながら腹をよじっている。義実家で過ごす時間は不愉快だ。義父母の前でくらい
夫を立ててあげようと思ってきたけれど、ケントが大きくなってきたら無理かもしれない。私が我慢すれば丸く収まる時期は過ぎてしまったのだ。ただ自宅に戻るとたけしは別人みたいにおとなしくなる。話し合いたくて声をかけても返事をしないし、面倒になりそうなことを察して無言で逃げられた。そうこうしているうちに嬉しい知らせが飛び込んでくる。たけしのいとこである広正さんが結婚するそうだ。広正さんとたけしは年が近く、まるで兄弟みたいに育ったらしい。結婚式の前に親族へのお披露目会をするとのことだ。お披露目会当日、日本料理店に親戚が続々と集まる。ご結婚おめでとうございます。ありがとうございます。肩肘張らない会なので、ゆっくり美味しい食事を楽しんでいってくださいね。広正さんの優しい笑顔が結婚前のたけしの笑顔と重なった。私もたけしから優しい笑みを向けられていたことがあったのに、とため息が漏れる。結婚して時間が経ち、子供までいれば関係が冷めても仕方がない。そっとたけしに目をやると、彼は不機嫌そうに私を見下ろしていた。広正に色目使うなよ。狙ってんのか。え？そんなつもりじゃ。とんでもない言いがかりだ。だが反対によそよそしくしていれば愛想が悪いと文句を言われるに決まっている。どんな態度でも気に食わないのだ。広正くんもやっと素敵なお嫁さんをもらえてよかったわね。うちのたけしは未だにお嫁さんとラブラブなのよ。広正、家庭円満の秘訣は嫁を第一にすることだよ。結婚に関しては俺が先輩だから、いつでも頼ってくれ。幸せそうな広正さんへの対抗心からか、義母が明らかな嘘をつく。上から目線なたけしのアドバイスが妙に恥ずかしい。私は顔に薄っぺらい笑みを貼り付けて、親戚たちと和やかに挨拶を交わした。やがて見た目にも美しい日本料理がテーブルに運ばれてくる。皆の顔がほころぶ中、たけしだけつまらなそうだ。唐揚げないのかよ。ぼそりとつぶやく。素材の味を生かした薄味の日本料理より、たけしは唐揚げが欲しいらしい。文句を垂れつつも、醤油や塩をかけて、料理を次々平らげていった。私は久々の美味しい食事に頬が緩みっぱなしだ。お子様御前に舌鼓を打つケントと微笑み合った。お、寿司だ。退屈していたたけしが、思わず歓喜の声を上げる。この店は寿司も名物らしい。これまでと打って変わってウキウキするたけし。子供みたいだ。それだけなら可愛いものだが、私の前に運ばれてきた寿司の皿をじっと見つめている。穴が開きそうなほどにじーっと。ああ、私の寿司を狙っているのだ。気がついてから一気に気持ちがしらけた。これでは食べられるわけがない。ちょうだいとも言われず、熱い視線だけでアピールされる。こちらからどうぞと譲ってやるのも尺だ。寿司に手をつけずにいると、たけしはニヤニヤと笑い出す。気持ち悪く笑い、何も言わずに寿司の皿を引きずっていく。その様子にケントは恐怖におののいて顔を青くした。パパ。ごくりと唾を飲んで、ケントは覚悟を決めたように口を開く。パパ、それって。怯えているケントが取り乱し、その場を凍りつかせることになるなんて私は思ってもみなかった。やっぱりそうだよね。ケントはすくりと立ち上がると、足をもつれさせながら、本日の主役
新郎新婦のもとへと走る。広正さんの肩をつかんで勢いよく押しのけると、隣にいた新婦である葵さんの箸を叩き落とした。つかんでいたマグロの寿司が足元に転がる。突然の行動を誰も止めることができず、一同騒然。子供の悪ふざけなら即座に怒るところだが、ケントの様子はどうもおかしい。そこにあったおしぼりで葵さんの口元や手を懸命に拭い、目にはたっぷりの涙を浮かべていた。大丈夫？お姉ちゃん大丈夫？必死に葵さんを気遣う姿に事情がありそうだと皆が察する。親戚の一人がアレルギーでもあったのと声をかけた。するとケントは鋭い視線を広正さんに突き刺す。うん、アレルギーじゃなくて毒だよ。あのお兄ちゃん美味しいよってお姉ちゃんに毒を食べさせようとしてたの。え？サスペンスドラマのような展開に緊張が走る。いきなり名指しされた広正さんは訳がわからないとばかりに両手を前に出して首を横に振ったけれど、彼への誤解はすぐに解ける。だってお寿司は毒だから食べちゃダメなんだもん。ケントが涙ながらに訴えると、どこからともなく子供の可愛い思い込みかなと言った半分呆れの空気が広がった。ほら、お寿司は食中毒がたまに問題になるじゃないとひそひそ聞こえてくる。大人たちの優しい笑みに囲まれたケントはますます絶望して懸命に熱弁を振るう。だって僕見たんだ。このお兄ちゃんがマグロ好きでしょってお姉ちゃんにあげるとこ、大人ならみんな知ってるでしょ。お寿司はお嫁さんには毒なんだよ。ケントは腕で涙を拭った。皆が不思議そうにしている中、私はある日のことを思い出す。いつか義実家で嫁にとって寿司は毒という嘘を吹き込まれた。まさかあの嘘を信じ込んでいたなんて。ふと横を見るとうろたえているたけしと義父母。たけしはあははっとわざとらしく笑ってケントのそばに寄った。ケントの肩を抱くとガシガシと雑に頭を撫でてやる。おいケント、みんな困ってるからおとなしくしような。今日はお祝いなんだ。適当にごまかそうとするたけしだが、ケントは正義感たっぷりに胸を張る。パパ、僕は悪者を見逃せないよ。ママを守るパパみたいなヒーローになりたいんだもん。どういうことだと皆が首をかしげた。注目を浴びたケントはそれこそヒーローみたいにかっこよく言い切る。みんな大人だから知ってるでしょ。お寿司は美味しいけどお嫁さんには毒なんだって。だからパパはおばあちゃん家に行った時いつもママにお寿司を食べさせないようにしているよ。キョトンとしていた親戚たちの顔がわずかに曇っていく。やばい。たけしが小声で繰り返し見るからに慌て出した。ケントの肩をつかんで引きつった笑顔のまま口を塞ごうとしている。いかにも不審なたけしの腕をケントは逆に引き寄せた。そして羨望の眼差しでたけしを見上げる。ねパパ、みんなパパはすっごい優しいヒーローなんだよ。ママだけじゃなくて他のお嫁さんも助けてあげてよ。たけしは笑顔のまま固まっており、見開かれた目は瞬きすら忘れて乾き始めた。額からは油汗が止めどなく流れている。覗いた白い歯は小さく震えて見えた。ヒーローとは程遠い表情だ。あのね、おばあちゃんはお寿司が好きみたいで、おばあちゃん家に行くといつもお寿司を食べさせてくれるんだ。へへ、いいでしょう。でもね、ママはお嫁さんで食べたら毒だから、パパは絶対にママにはお寿司を食べさせないの。ケントはたけしを尊敬し、
彼の素晴らしい行いを披露する。前にカッパ巻きが残ってね、ママが片付けるときに食べようとしたら、パパがママの手を叩いたんだ。すっごい怖い顔して止めてたよ。パパってママのことがすっごく大好きなんだね。おどけて唇を突き出したケントはラブラブーっと囃し立てた。当然だが、他の親戚たちは盛り上がらない。しらけた空気に気づいたケントは小首をかしげる。あれ、みんなどうしたの？え、もしかしてみんな大人なのに知らないの？ケントは大げさに驚いて声を大きくした。あのね、猫はなんだっけ、あ、そうそう、玉ねぎを食べちゃいけないんだって。僕は玉ねぎを食べられるけど、猫には毒なんだ。それと同じで、お嫁さんはお寿司を食べたら毒にやられちゃうんだよ。いくら説明したところで、親戚たちは理解できない話だろう。このお姉ちゃんもお嫁さんなんでしょ？みんなが素敵なお嫁さんだねって言ってたもん。じゃあ毒のお寿司を食べたらどうなるかわからないよ。なのにこのお兄ちゃんが食べさせようとするから、僕怖くなっちゃって。へんてこな主張をするケントを誰も笑い飛ばさない。ね、笑っているのはたけしと義母だけ。ちなみに義父はそ知らぬ顔で黙って座っている。親戚たちはじっとりとした嫌悪感を全身から放っていた。口を開いたのは広正さんだ。たけし、どういうこと？説明してよ。たけしは返事をしない。代わりにケントがはーいと元気よく手を挙げた。あれ？パパ元気がないけどどうしたの？じゃあ僕がお話ししてあげるね。パパ言ってたよ。たけしの真似なのか、少し声を低くする。嫁という下劣な立場の者が高級寿司を食べたらどうなるか、うおー、考えただけで恐ろしい。次は戦隊ヒーローみたいにポーズを決めた。パパとおじいちゃんおばあちゃんはね、大切なママを猛毒から守ってあげてるヒーローなんだ。かっこいいだろ。言い終わるとケントは体をブルッと震わせる。あまりにもかっこいいシーンを思い出したから、少し興奮しているようだ。へえ、僕のパパかっこいいでしょ。残念ながら同意する人はいない。愛想のいい年配の女性だけが曖昧に微笑んでケントの話にうなずいた。その女性がケントを部屋の外へと誘う。ケントが最年少だが、他にも小中学生の子たちがいるので子供たちを連れ出してくれた。それがなぜなのか、たけしも察している。あ、ケント、あ、子供の目がなくなれば間違いなく追求が始まるのだから。たけしはケントの背中にすがった。振り返ったケントはニカッと笑う。おばちゃんが向こうでアイス食べようだって。パパは大事なお話があるんでしょ？僕行ってくるね。無邪気にかけていくケントが部屋の襖を閉めたところで、残った親戚らの視線がたけしに集まった。視線に圧迫でもされているのか、たけしはどんどん体を小さくしていく。そんな情けないたけしに広正さんはまた尋ねた。たけし、ケント君の言っていたことは本当なの？得意技の無言だ。無言でいれば話し合いができず、相手が諦めるしかないだろう。でもその必殺技は広正さんに通じない。黙っているということは罪を認めるってことだね。呆れ返って広正さんはため息をついた。黙りこくっていたたけしが不服そうに言葉を濁す。違う、寿司は高いから
ちょっと。ひろまささんはたけしの小さな声に耳をすまし、相槌を打って話を聞いた。なるほど、高いから。うん、高いから家族だけで食べればいいかなとか。言い訳をするつもりが墓穴を掘っている気がする。それでもひろまささんは穏やかな顔でうなずいた。なるほど、嫁はもともと他人だもんね。うん。話のわかるひろまささんにたけしは笑みを見せた。ひろまささんとたけしはお互いに他人行儀な笑みで笑い合う。けれどひろまささんのほがらかな笑みはいきなり消え失せた。たけし、最低だな。親子揃って嫁いびりとは見損なったよ。ゆきさんをないがしろにして楽しかったか。え？ひろまささんの目は完全に座っており、これ以上の馬鹿げた言い訳を受け付けない。うちの社訓は家族を大切にだろ。たけしは完全にうつむいてしまった。実はたけしは家族経営の会社で働いている。この地域にはたけしの親族がたくさんいるので、皆で力を合わせて昔から会社を切り盛りしてきたと結婚前に聞いた。だからここにいる親戚たちのほとんどは同じ会社の社員同士でもあるのだ。うちの経営方針に従えない社員というわけか。いや、そんな。たけしは勢いよく顔を上げた。つい先ほどはひろまさに結婚に関しては俺が先輩と偉そうなアドバイスをしていたが、仕事の上ではたけしが部下。たけしは特別役職はついていないけれど、ひろまささんは専務なのだ。ちなみに社長を務めているのはひろまささんの母親である。我が社は家族の強い結束で成り立っていることはたけしもよくわかっているね。嫁だって結婚したからには正式に家族。たけしの考えでいくと、うちの社長は元他人の嫁だけど。いや、その先代社長だったひろまささんの父親は早くに亡くなり、母親が後を継いだ。確かに元はよそから来た他人、私と同じ立場だ。うまい言い訳が出てこないたけしはギリギリと奥歯をかみしめる。なんで寿司くらいで。聞き取れないほどかすかな声だったが、ひろまささんの耳には確かに届いたようだ。ひろまささんはついにカッとなって声を荒げる。寿司くらいで大ごとにしたのはたけしだ。寿司を嫁に食べさせてやれないくらい、お前は解消なしなのか。見苦しい嫁いびりなんかするなよ。ぐっと握り拳に力を込めてひろまささんはつぶやいた。首だ。え？な。たけしがすっとんきょうな声を上げる。ひろまささんは一息ついて続けた。心情的には首だ。でも嫁を大切にしないからと首にはできない。ひろまささんの言葉にたけしはほっと胸をなで下ろす。彼は高校を卒業してからすぐこの会社に入ったらしい。他を全く知らないので、40歳を超えた今になって転職を考えられないだろう。でもたけしを見る周りの目が変わることは覚悟しておけよ。この件でクビとは言われなかったが、家族経営ゆえここに集まっている親戚らもほぼ同僚。居心地が相当悪くなることは火を見るより明らかだ。たけしは片手で頭を抱えて苦しむ。気の毒なことにその苦しみが定年まで続くのだ。あの緊迫した空気の中で一人の若い男性が申し出る。彼はおずおず口を開いた。
実はたけしさんがいびってるの奥さんだけじゃないんですよね。この機会だからと彼は覚悟を決めたらしい。親戚じゃない新人が来るたびに、そのたけしさんがわざわざ差し入れを持ってきてくれて、新人が食べたら人目につかないところに連れてってめっちゃ注意するんです。君に食べていいって誰か言ったって。たけしさんは身内以外の他人に厳しいんですよね。まさか職場でもやらかしていたなんて知らなかった。いや違う、そのうちは家族経営だから、よその方には立場を。黙ってくれ。ますますたけしは針のむしろ。若い男性はたけしが年上で先輩だからとずっと遠慮していたらしい。これだけでも広政は頭が痛いようなのに、告発者がまた現れた。私もいいかな。控えめに切り出した年配の男性だが、内容は辛辣だ。子が子なら親も親だね。たけし君のお父さんも似たようなことをして楽しんでいるよ。岐阜が咳き込む。岐阜もまた同じ会社で働いている。せっかく知らん顔していたのに、いきなり話題に出されて焦ったらしい。立場が弱い人や言い訳してこない人にだけ陰でネチネチと指導、いや攻撃してるんだ。よく人を選んでいるから、これまで表沙汰になりにくかったようだ。泣き寝入りする人だけを見極める岐阜の目はなかなかで、彼はある意味人事に向いているかもしれない。嫌がらせしてる時間があるなら働けって思うけど、こいつ仕事振られないから基本暇なんだよ。偉そうにネチネチご指導してるくせに、こいつこそ仕事できないからさ。コミュニケーションに難ありで、パソコンも使えない。計算させたら間違って、印刷もなんでかずれる。なんも任せらんないんだ。普通の会社だったらとっくに解雇だろう。岐阜は口をパクパクさせているものの声が出ない。弱い者には威張るけれど、親戚一同の前ではあべこべな言い訳すらできないのだ。たけしも岐阜もうつむいて下唇を出している。情けない。そこで声を上げたのは義母だ。何よ何よ、みんなで寄ってたかって、うちのたけしの旦那を攻撃しないで。ふんと鼻を鳴らして私をにらみつける。たかだか寿司で話が大きくなりすぎよ。たけしと義父をかばったつもりの義母だが、思いがけず義母にも疑惑が湧く。また親戚の中に手を挙げる人が現れた。私経理担当です。実は飯田さんの奥様から個人的な支払いを経費で落とすようしつこく迫られて困ってて。まさか義母まで。経理の女性が言うには、ホテルランチや旅行の領収書をどうにかしろと押し付けてくるそうだ。別にいいじゃない、うちの旦那そんなに給料良くないんだから、経費にできるとこは経費にしないともったいないでしょ。偉そうな義母に対し女性は肩をすくめる。そもそもなんですけど、奥様ってうちの社員でもないんですよね。義母は義父の名前で領収書を切り、経費にしろとごねていたのだ。そこで働いてもいないのにわざわざ領収書を持参して経理を困らせる。義母のメンタルが強すぎる。何よ、うちの会社なんだからいいじゃない。義父が社長ならまだしも平社員、ついでにたけしも平社員、名字が社長と同じ飯田というだけで社長の一族だから偉いと勘違いしていたのだ。ここまでたけしと義父母の悪事がさらされたら、本物の社長さんだってもう情けはかけられない。
あなた方には叱るべき対応をさせていただきます。普段なら敬語で喋る関係性ではない社長から厳しい言葉が発せられる。え？どういう意味？この状況でも強気な義母を義父がひっ捕らえた。黙れ黙れ。違うんです、俺は悪くない。この嫁が世間知らずで性格悪いから困ってて、全ての元凶はこいつです。離婚すればいいですか？ヘラヘラする義父を見て、たけしも自己保身に走る。ヒロマさ、俺とお前の仲だろ、兄弟みたいなもんじゃん。怖い顔しないでよ。っていうか、俺は嫁とラブラブだからね。寿司が毒とか冗談だよ。部下にネチネチとかも気にしすぎだって。仲良しだからこそ冗談を言い合えるのね。ここで私が黙っていたら、彼らの悪事を暴露してくれた方々に申し訳ない。私はスーッと息を吸い込むと、恐ろしく冷たい声で言い放った。冗談を言い合えるどころか、普段は会話すら拒否されています。でもたけしさんの実家にいる時だけやたら元気になって、お父さんお母さんと一緒に私を家政婦扱いしてくれました。そうそう、お寿司は私に毒らしいので、たけしさんが美味しそうに食べているのをいつも見ていましたよ。もう逃げ場はない。般若の顔で怒り狂う義母と、口をパクパクさせる義父。たけしは白目を向いて放心状態。たけしと義父母は親族の輪の中で生きてきた。小さな世界で孤立してしまったら、この後どうやって生きていくのだろう。そこへ襖をスパンと開けて、ケントが飛び込んできた。ママ、お話終わった？終わったかな。じゃあ帰ろうよ、僕飽きちゃった。ダダをこねるケントが、はっと何かを思い出して葵さんのもとへ走る。ごめんなさい。勢いよく頭を下げた。さっきおばちゃんに、お嫁さんがお寿司を食べても毒じゃないって教えてもらったの。パパの言うことは間違っていたんだって。お姉ちゃんごめんなさい。葵さんはすぐにケントを許してくれて、二人は和解する。安心したケントは柔らかい笑顔で私のそばへ戻ってきた。ママ、パパの言うこと間違っていたんだって。うん、そうね。笑顔のままケントは私に言う。毒だよって教えてくれた時のパパとおばあちゃんたち、すっごい笑ってたよね。僕ちゃんと見てたもん。パパたち勘違いしちゃったんじゃなくて、僕を騙して喜んでたんだよ。意地悪だね。僕意地悪なパパいらない。え？天使みたいな顔をしてケントは私に小さな手を差し伸べる。ママ、二人で帰ろう。たけしは相変わらず白目。彼は無害なんかではなかった。たとえほとんどの時間をおとなしく過ごしていても、たけしの存在がケントにとっていい影響を与えるとは思えない。だったら、いらない。いらないんだ。うん、二人で帰ろう。私はしっかりとケントの手を取った。親戚に頭を下げてカオスと化したお披露目会の場を後にする。あ、たけしが何かを訴えようとしていたが、絶望のあまり声が出ないらしい。なーにと聞いてあげる義理もないから、さっさと彼に背中を向けた。その後、社内に徹底的な調査が入ったそうだ。たけしと義父母の問題行動が出てくる出てくる。結果、たけしと義父は解雇となりそうだったが、広正さんの恩情で首の皮一枚つながった。だって解雇してしまったら、ケント君の養育費を払えないじゃないですか。そのことを報告してくれた広正さんがくすりと笑う。実はケントの後押しがあり、私はたけしと離婚した。
離婚なんてやだよ。ユキ、離れたくないよ。ぐずぐずメソメソと気持ち悪かったが、ケントの一言がきっかけで、タケシは離婚届にサインしたのだ。まず、ごめんなさいって言えないの？ぐずぐずメソメソは恥ずかしげもなくできるくせに、ごめんとは言えないらしい。タケシは唇を強く噛みしめて、ケントから目をそらした。また、義父母から私は相当恨まれていて、縁を切ってしまえと離婚を勧められていたので、タケシはとうとう離婚に同意。無責任なタケシは、多分養育費の支払いを滞らせる。でも広政さんの監視のもと働いていれば安心だ。いざとなれば給料差し押さえの強制執行も健やかにできるだろう。もちろん社内は針のむしろ。タケシは肩身を狭くして幽霊みたいに過ごしているらしい。本当に幽霊みたいに顔がいつも青くて不気味なんだそう。彼より立場の弱い人なんて社内にいないだろうから、ストレス発散の意地悪もできない。いくら逃げたくても先に義父が辞めてしまったから、生活のため続けざるを得なかったのだ。しかも真っ先に逃げた義父も楽になっていない。もう年だから軽くアルバイトでもするかと考えていたが、どこも雇ってくれなかったとか。住まいは小さな田舎町なので、噂話はあっという間に広がる。どうやら義父母がひいきにしていた寿司屋が出前ついでに噂話もお届けしているようだ。そのためご近所からも避けられている。強気な義母ですら人の目が怖くなってしまい、半分引きこもりのような状態と聞いた。予期せぬ義父の退職と義母の引きこもりが重なり、義実家からは喧嘩の声が絶えないと噂されている。あんたまともに食器も洗えないの？泡が残ってんの？ありえない、つっかえない男ね。なんだと？誰のおかげで飯が食えると思ってんだ。くだらない言い争いだ。タケシはケントの養育費と義父母の生活費のため、体中に針が刺さろうと槍が刺さろうと、今日も心を無にして働いていることだろう。いきなりの離婚となったが、意外とスムーズにことは進んだ。ケントがとても協力的で助けられた。変な噂が広まってしまった地域から離れたくて、学区外へ引っ越すこともケントは二つ返事で了承。新居のアパートで穏やかに暮らしている。今になって気がついたのだけど、ケントはかなり賢いのではないかと思う。親バカかもしれないが、よく周囲を見ていて気を使えるのだ。ママ、今日は外食にしようよ。僕ずっと回転寿司に行きたかったんだ。ママはお寿司を食べられない謎設定は終わったもんね。上の前歯が抜けているちょっと面白い口元でニカッと笑う。もしかして全部わかってた？問いかけるとケントは目を丸くする。ん？僕もう子供じゃないよ。ケントは右手で前髪をかき上げて、キラーンと効果音が出そうなほどナルシストなポーズを決めた。ケントかっこいい。まあね、僕天才小学生ですから。かき上げる前髪がない、ジョリジョリのスポーツ狩りなんだけどね。ケントは賢いのか愉快な小学生なのか、それはどっちでもいい。どんなケントでも大好きなことに変わりないのだから。